Court is now in session. まずは学級裁判の簡単な説明から始めましょう。正しい黒を指摘できれば黒だけがお仕置き、黒以外の全員がお仕置きされ、みんなを欺いた黒だけが晴れて卒業となります。さてと、じゃあまずは狂気の話から行ってみましょうか。藤崎の致命傷は頭部の傷らしいが、モノクマファイルに書いてあった鈍器のようなものとは何だ。 Oh, I wasn't supposed to agree. Oh no. Okay. Whoops. 藤崎の致命傷は頭部の傷らしいが、モノクマファイルに書いてあった鈍器のようなものとは何だ。きっと鉄パイプだべ。Metal pipe? This guy even see? This guy even have eyes?藤崎さんに致命傷を与えた凶器って現場にあったダンベルじゃないかな。あのダンベルには血痕もついてたし、現場には他に凶器になりそうなものもなかったよね。被害者の頭部の傷もダンベルの形と一致していたわ。疑う余地はない。間違いないでしょうね。傷跡を調べたの？へえ、ある。ではその続きは俺から話すとしよう。ここからは犯人の話に移るぞ。といってもその犯人もすでに判明しているがな。マジかいな。藤崎千尋を殺した犯人は連続殺人鬼ジェノサイダー翔だ。犯人はジェノサイダー翔だ。これは決定事項だ。そんなのありえないって。なぜありえない？だっていくらなんでもそんな、っていうか根拠がない。それは違うよ。根拠ならあるかもしれない。え、図書室の書庫で見つけたファイルに書いてあったんだ。ジェノサイダー翔の事件をまとめた警察の極秘資料らしいんだけど。待て、おかしいだろ。なんでそんなもんが書庫にあったんだよ。その説明は面倒だ、省く。とにかくこの資料にはジェノサイダー翔事件の特徴が克明。それによるとジェノサイダー翔事件には2つの特徴があるよ。1つ目は現場に必ず血文字を残す。シベガフィーバーでしたな。 That is not what it says. チミドロフィーバーね。重要なのはもう1つの特徴の方だ。何せ世間には公表、世間に公表されて。苗木、お前が教えてやるといい。これだ。ジェノサイダー翔事件では被害者の死体は必ず貼り付けにされているらしいんだけど、その事実は犯人以外だと警察上層部の人間しか知らないらしいんだ。
だが今回の事件では藤崎は確かに貼り付けにされていたはずだ。では犯人はなぜ知っていたんだろうな。その理由は一つしか考えられない。犯人が本物のジェノサイダーショーだからだよ。マジかよ。ではジェノサイダーショーは私たちの中にいるので。深川東子だ。え、深川東子がジェノサイダーショーの正体だ。クソーン。ちょっと待ってよ。でも深川ちゃんは血が苦手なんだよ。血が苦手な殺人鬼なんて聞いたことないんですけど。ジェノサイダーショーはそいつであってそいつではない。それが今の質問への答えだ。謎なぞか。回りくどいべ。What are they? Dip? It's not dip. Did. What? そうか、わかったぞ。I don't understand that. ジェノサイダーショーは。Oh. あのファイルにもそんなことが書いてあったよね。犯人は解離性同一性障害の可能性があると考えられる。だからって深川東子殿がそうだとは。言い切れるんだよ。深川が多重人格者だということは死体発見直後のそいつの妙な言動が示している。これだ。それって彼女の口調が変わったこと。思い出してみろ。そいつが藤崎の死体を見て気絶し再び目を覚ました時のこと。確かに様子がおかしかったな。彼女の代名詞であるイン。勝手にそんな代名詞をつけないでよ。しかもそいつは気がついた後藤崎の死体を見ても平然としていた。つまりお前の中に血の苦手な人格とそうでない人格が混在しているということ。うん。じゃあ深川ちゃんがジェノサイダーに怯えて部屋の中に閉じこもってたのは。そもそもそいつが部屋に閉じこもっていたのは外の人間を中に入れないためじゃなく中の人間を外に出さないためだったんだ。え？深川東子は恐れていたんだよ。自分の中にいる殺人鬼が人を殺していくことをな。どうして？そうだよ。どうしてそんなことまでわかるの？朝比奈、お前は勘違いしているようだ。深川が言ったどうしての意味はどうしてわかるのではなくどうしてバラしたのという意味だ。そいつが俺に妙な相談を持ちかけてきたのは昨日の夜モノクマから動機の話をされる直前だった。 Oh, was that her secret? そこでそいつは実に興味深い話をしてくれた。自分の中に殺人鬼がいる。そいつが暴れ出さないかといつも怯えている。そのせいで自分はネクラで排他的な性格になった。嘘だよね深川ちゃん。黙っててくれるって言ったのに。
したのね。お前が勝手に勘違いしただけだ。聞いてもいないのに自分の不幸話をひきらかすなど。ここは現実世界だ。恋愛小説の世界じゃないんだぞ。それに約束を破ったのはそっちが先だ。お前は確かに言ったはずだぞ。ここにいる間は何があろうと絶対にジェノサイダーには人殺しをさせないと。それにもかかわらず。約束を守れば付き合ってくれるって。だから約束したのに。だから言っているだろう。だがどちらにせよ約束は守れなかったな。やはり人を殺す快感には勝てなかったか。努力したわ。必死に押さえつけようとしたけど。残念だったな。その努力は無駄だったようだ。ひどい。さてと、そろそろ前座は終わりだ。あとは本人から直接話を聞くとしよう。本人？それって…Oh god, dude. の殺人鬼ことジェノサイダーショー。本名は深川東光ってダッセー名前だけどね。なんと、どうしたんだ深川君。二重人格だからってなにさ。その片方の人格が殺人鬼だからってなにさ。欠点の一つくらい目をつぶってよね。テンション高。健全な殺人は健全な精神と肉体によるの。それにしてもここまで違うものが普段のあいつとは。そう、世界の全ては表と裏で構成されているのです。9回表に9回裏があるように、真実の裏に嘘があるように、ネクラの裏には太陽のような朗らかさがあるのです。あのですね、ジェノサイダーショーさん、一つ聞きたい。何？あなたが黒幕って話があったんですが、それについて教えよう。私こそが正真正銘の黒幕なのだ。嘘だけどね。じゃあ、違う？当たり前でしょ。僕をそんな黒幕と一緒にしないでよ。っていうかさ、外の警察も外の社会もさ、こんなおまぬけ殺人鬼を野放しにしてるなんてさ。自分が加害者なのは分かってる。でもね、生きるってことは他人を傷つけることでもあるの。人は生きるために人を傷つけ、生きるために。これでお前たちも分かったはずだ。その殺人鬼が藤崎を。動機もある以上間違いない。動機だと。昨日俺たちはモノクマに言われたな。24時間以内に誰かを殺して卒業しなければ。では深川東子の思い出や過去がジェノサイダーの件だったらどうだ。そんな事実をバラされてしまえば深川東子は間違いなく破滅する。つまりそいつには絶対にバラされたくないという動機も存在したんだよ。なるほどね。なるほどなるほどなるほど。でも残念でした。私は犯人じゃないのです。は？ですが、あなたのような殺人鬼以外にあんな猟奇的な殺しができるとは思えませんわ。だけども、それが真実なのよね。誰が信じると思う。そうだよ、殺人鬼の言葉なんて信じらんないよ。